今回のねビデオはサバイバルナイフ、こいつを使ってね、うおウェイン、まあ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 俺も慣れてきたもんだな、ウィーンウィーン、この宇宙ボールをさばいていきたいと思います。勘弁してくれ、大丈夫だからね、大丈夫だぞ、怖いよ怖いよ、こいつ怖いよ。今回はね、ウツボということで、よくキャンプとかで使うタイプの、こういうナイフだね。これすごい切れ味がいいんで、こいつでね、シュッシュッ、さばいていきたいと思います。前回のね、あの動画、あのビデオだね。あのビデオの話を生かして、ウツボは基本的にここでシンクで締めると。基本はおとなしいんだけども、自分危険と感じるとね、こう、獰猛になる種族なんだよ。たぶんね、前回のね、あのビデオでも、ね、多分みんな知ってると思う。もう自分の尻尾を噛み始めたな。今に暴れても遅いよ。ウツボの場合ちょっと皮が厚いから骨までね断ち切るのちょっと難しいんだよね。そしたらね塩をかけてぬめりを取る。まだ暴れるか。なんで？これ何のダンス？骨断ち切ってもやっぱりユナギ系はやっぱり生命力が強いね。まずは目打ちだね。ウナギ系にはね絶対必需品。背開きの方でいつも通りさばく。結構ちっちゃいサイズ選んだつもりだったんだけどな。やっぱ切れ味がいいね。皮が厚い。ウツボ自体は結構さばきにくいからね。こいつ比較的さばきにくいタイプだけども、なぜかサバイバルナイフはね、さばきやすいね。二つに分けてさばく作戦。こうした方がね、結果効率はいいんだよね。意外と身が薄い。ゲローン。あ、動かねえ。微妙に、尻尾だけでも微妙に動いてる。すごっ。こんな感じにね、おろせたので、おろせた、さばけた。何にしようかな、今回は。フライパンに火をつける作業が始まる。もうつけてるけどね。みりん、酒、醤油。できましたー。うつぼ焼き。なんかつぼ焼きみたいなね。ご飯の上に乗っけたからなんかうな重っぽい感じが。やっぱりこのゼラチン質の皮の硬さがやっぱり際立ってるね。いただきます。なんだろう、やっぱりちっちゃいサイズだからかな。なんとも言えない。身はちょっと硬いしね。やっぱ大きさって関係あるのかもしんないね。前回もうちょっと大きかったから、結構こう、うなぎとアナゴの間のような味したんだけど、ちっちゃいサイズだと、って感じだったね。まあでも、サバイバルナイフは、締めるところと、さばくところはできるけども、こう、細かい尻尾の、ってか、ウツボ自体が難しいからね。サバイバルナイフで、さばくのはアジとかサンマとかだね。なんとも言えない感じになっちゃったね。ぜひチャンネル登録してくれてボタンお願いします。